中学生必見、素因数分解を爆速で解く考え方。突然ですが、60を素因数分解できますか？正攻法で解こうとすると、このように何度も素数で割る操作が必要になりますが、あることに注目すれば爆速で解けます。それは60が6の10倍であるということです。6も10もそれぞれの素因数分解は簡単にできるでしょう。6は 2×3、10は 2×5 です。これら4つの素因数がそのまま60の素因数になります。これらを並び替え、同じ素因数を指数でまとめると、答えは2の2乗 ×3×5 になることがわかりますね。このように、素因数分解したい数を一度掛け算で表すと簡単にできる場合があります。特に70や80といった10の倍数は非常に簡単にできますので、皆さんもぜひ日々の勉強でお試しください。